吉手姉さん。ああ、これは保健所の。こんにちは。こんにちは。いつもお世話になってます。いつもお世話になってます。あ、そうそう。近々通達があると思うんですが。通達？通達です。そう、通達です。現在、葬儀社による死者のご葬率が少しずつでありますが、だんだん悪くなっており、国会におきましても、ご葬率の改善が喫緊の課題として挙げられております。すいません。いやー、根本としてはね、死者がね、逃げ出すのが悪いんですよ。あなたたちが悪いと言ってるんじゃないんです。ただ死者がね、なんで逃げ出すのかなと。そうですね。それぞれ事情があるのかもしれませんね。個々の事情に配慮していると。あ、いえ、そんな、それはないです。護送中に死者と会話することは原則禁忌とされております。というか、誰も喋りたがりませんよ、気味悪がって。でもそれぞれの事情があるんですよね。いえ、生者と死者の分離をきっちりと、基本としてというか、それはもう原則ですから。各社においても原則の遵守が徹底されるように改めてご指導いただきたく。なので改めてそれを社員に徹底していきます。まあ、そのね、誤送率が悪化しているのは業者さんの問題じゃないと思ってるんですよ、私たちも。ただ、死ぬと凶暴性が増すとか精神錯乱が増えるとかも言われてますけど、行政としましては数字として上がってきてるもんだからね、こうした事態を憂慮して、これはきちんとしたデータを取るべきだろうと。死者誤送に関してきちんとした統計調査を行うこととします。と言いますと？もっと細かなデータですね。今は誤送率という数字しか見ていないわけですが、年齢、死亡原因、身体情報、家族構成などの死者情報と、誤送時の車種や場所および運転手名なんかもデータとしてまとめていこうと。なるほど。主には逃げた死者の個々の事情ですけどね、私の考えではそれだけじゃないように思うんですよ。個々の事情なら家に帰るでしょう。でも帰っていない。家族は隠しているのかもしれませんよ。ないとは言えませんね。いずれにせよ、それを未然に防がないと。ことは悪いですが、要は犯罪者の護送と一緒です。逃げたい、逃がすわけにはいかないでしょ。あまりひどいようだと、これはもう強制手段しかない。強制手段って？行政としてはこれを刑事事件と捉え、大規模な捜査を行う可能性もあります。警察が動く。言葉は悪いが、ゾンビ狩りですよ。というわけだ。はい。死者を逃がすな。はい。目指せ誤送率 100%。 はい。死者を逃がしてる人手を挙げて。はい。ジン君。はい。意味分かってないだろう。はい。死者を逃がすな。はい。目指せ誤送率 100%。 はい。給料減らしていい人。いいえ。聞いてたのか。はい。しっかりやらないと給料減らすよ。はい。解散。はい。まずいな。落ち着けよ。落ち着けないよ、まだ物語は始まったばっかりだもの。何の物語だよ。俺の。お前は主人公じゃないと思うな。俺が主役じゃなかったら誰が主役なんだよ。今まさに注目の的の主人公って言ったらあれかな。あれだな。どうする？ボスに相談しよう。よし、お前あれ持ってこい。俺があれかよ。今日はお母さん遅くなるけど、面会時間には間に合うようにするから。うん、10分でも。行くわ。何か欲しいものある？え、何それ？雑誌なら病院売店にないの？取り寄せてもらったら？恥ずかしい雑誌なの？はい、後でね。うわー！うわー！ちょっ
どうしましょうか、これ。行くわよ。売れるんだよ。買うのは血の通った人間だ。